今回ご紹介するのはフェラーリ F12 ベルリネッタです。外装色はビアンコアブスで、その純白な装いが際立ち、どんな場面でもひときわ目を引きます。内装は情熱的なロッソが採用されており、スポーティーさと高級感が融合した絶妙な空間を演出しています。内装オプションとして LED 付きカーボンファイバー製ドライバーゾーンがあり、視覚的な楽しさだけでなく操作性も高めます。外装にはスクーデリア・フェラーリのフェンダーエンブレムが堂々とあしらわれ、ブランドの誇りを示します。さらにフロントサスペンションリフトシステムが装備されており、どんな路面状況でも安心して走行できます。この F12 ベルリネッタは美しいデザインと実績のある性能が見事に調和した1台です。